皆さんこんにちは、さやかさこころです。はい、こんにちは、取れ高がない時に出ている宮下です。よろしくお願いします。で、今回前回に引き続きタイパート2、うん、ということで、どこの今度ゴルフ場に行ってきたんですか？次は、皆さん知ってるかもしれない、サイアムカントリークラブオールドコースというところに行ってきて、うんうん、ここは多分 LPGA のホンダなんとかってやつ、本当に LPGA のアメリカのやつあるじゃないですか、世界で。 あれの、 あのホンダ、車のホンダがやってる、トーナメントがやってる場所。サイアムカントリーも、確かタイの自動車メーカーの人が作ったゴルフ場で、すごい歴史のある多分一番の名門って言ってる人もたくさんいるゴルフ場です。どこら辺のやつか、場所的に。パッタヤの、右上の方かな。右上の、うんうん、じゃあもう早速前回に引き続きね、はい、ラウンドを見たいと思います。はい、はい、ここ他にも3つくらいコースがあるんですけど、一番いいというか一番歴史のあるコースに行きました。設計者が日本人なんです、実は。何コースあるんですか？3つあるんじゃないかな、サイアムカントリーは。はい、もう早い。あ、練習場ね。あ、練習場ね、びっくりした。いきなりもういきなりティーショットなしから始まるのかと思った。サイアムカントリークラブというところに来ました。撮ってますか？今日はちょっとひげ剃ってなくてすいません。ここは、タイでだいぶ古いゴルフ場で、40年前にできたそうです。僕は今回はちょっと6500の長い方でやってみたいと思ったんで、それでやってみます。よろしくお願いします。6500くらい、はい、今日のキャディさんはダオさんとバンさんです。よろしくお願いします。また違うね、かぶり物を。ちょっとバンカー超えるのに250くらいあるそうなので、こっち、あの木を狙う、あのカートより左を狙う。さあ、ソフト不発のドライバー、もう行った。どこ行ったんですか？この真ん中じゃない、バンカーの左じゃないの？左ラフ左ラフ大丈夫おー、結構バンカーあるね、うん、あ、そう、バンカーすごい多い、ね、100何個あるらしい。うん、結構モリッと入ってる。いいんじゃない？でも左側じゃない？早いんだよな、自分の見るとなんか面白いよね。スライス、ああ、そこ上がってるんだ、うん、こうやって見ると分かる。 あっち行ってたらもうこうなってた。うん、すごい。パターとバンカー練習した方がいいですね、ちょっと。ボギー、だいぶスコア変わりそう、うん、ショットはもう大体この辺って想像がつく。うねうねっていうのはフェアウェイがですか？うん、アンジュレーションがいっぱい。いや、まあ、サミットの方がすごかったけどね。あ、やりすぎた。ほら、走ってる、頑張ってる、頑張ってるアピール。あ、抜けず、一回林から出せって。早かった早かった。しかもこっちの方がグリーンの整備すごかった。落ちちゃうのね、グリーンから、うん、ナイスダボでございました。まっすぐなコースと見せかけてバンカーがいっぱい。日本のゴルフ場みたいだよね。すごいね、北海道のゴルフ場みたいなんだよね、ここ。小高い丘の上にあって、で、こうまばらに木があって、うん、これなんていうんだろうね、このモコモコのラフ。すごい見たことある感じがすると。モフって入っちゃうやつですよ、全部。そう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 。僕もちゃんとしそうじゃん。あ、これまたやりた。200ヤード以上あるので、腰からここら辺に貼って、気楽に。
ちょっと右向いてない。あーあー怪しい。怪しい、怪しい。50。林からの林。行ったんじゃない？風を見て160で打てと指示されたので信じてそれでいきます。6番アイアンです。あ、すごいドローかかってるよ。左に乗るんじゃない？乗り乗るっしょ。あー、バカ。あ、なんかクジラの尻尾みたいになってる。ほら、この止めるの、これ直そう。ほら、素振り中に当てるという。え、もう素振りじゃった。そう、素振り中に当たっちゃった。ひどいもんやで。あの、あっちばっか見て素振りしてるからじゃない？うん、そうな。すごいね、アンジュレーショングリーン、うん、早いんしかも。こっちのグリーンの方がサミットよりもすごかった。なんかわかる、だって、うん、結構あの芝がさ、薄くなってるじゃん。薄い、薄い、短いの。硬くさ、固めてあるんだろうな。お、いいじゃん。ドライバー良くなったな。バンカーまで250出してたんで、ちょうど250飛んだそうです。残り130ヤード、風を入れて140と言われましたが、9番で打ちます。弱い？見てる方打ったな。それでいいんだよな、右側から。あとね、ここのピンは低くて距離感が全然分かんなかったの。小さいからでしょ、高さが低いの。ほら、で、キャディーさんに言われても分かんなくて、え、なんでってずっと思ってたんだけど。ピンが低いと遠く感じる。遠く感じる、そう。はい、入れよ。ボギー、ダボーダボーダボー。今のとこ全ホール6打で、でもバンカー絡みが本当多い。でも木がそんな密集してないから、ちょっと曲がっても出しやすそう。うん、木はね、出しやすい。あの、足が先行ってる、腰が先行ってる。打ち方がもう劇的に昔の方が良かったもん。フォローが出なくなってる、全部止めて終わり、当てて終わりみたいになってるから。キャディーさんの服装がミニオンにそっくりだって言ったら、すごい喜んでた。ミニオンってなんだっけ、あの黄色のキャラクター。そうそう、黄色と青のキャラクター。ミニオンっぽいよね、いっぱいいるしって言ってる。ミニオンかわいいよねって言ってる。バンカー、バンカー来た。来たよ。さあどうだ、2つのバンカー。お、直接当てる。これは直接当てて打ったのか、うん、遠いか。そう。なんでなんで？6番アイアン付き3番ウッドだから実は持ってないの。180から200の間は持ってないの実は今。でもウッド買ってなかったっけ？あれ3番なの。あ、そう、うん、5番ウッド買えばいいんだろう。うん、さっき3番だけやって、はい、なんかそのタイミング多分18に1回くらいしかないから、なるべくクラブ減らそうと思ってます。練習すると分かんなくなってくし、3番分かってから5番行こう。3番ウッド、そうそうそう、逆なんだけど普通ね、うん、5番ウッドやってから3番だろう。
そうなんか、ほら見て、もうこのフェイスのかぶり、これ絶対さ、かぶり打ち、あの、ドシャッって入るしかないから、目玉打つんじゃないんだからさ、出ないよ、その手前からしかも打ってた。悲しい。あ、悲しい。ダメだ、マジで。練習必要ですな、かなり。なんかいつからあんな被せるなと思う。開くのやめようと思って。こっち開いてたんだけど。サワディカ。サワディカ。これで9ホール終わったので、こんな感じで終わります。で、あとは2ホールくらいありますけど、このホールは大体なんか、まあ、回りやすかったし、あとはグリーンもいい感じに難しくて傾斜も見やすかったし、楽しめるんじゃないですかね。あとグリーン周りがうまく難しいものがあったので、楽しめると思います。ありがとうございました。コップンカーブ、はい、ありがとうございます。ここはなんと18ホールで、ちょっとね、普通は6000バーツなんですよ。でキャディーさんカート代足して7000バーツなんで2万円くらいなんですけど、現地の旅行会社の人に頼んだらすっごい安くなって、ランドフィー1200なんで3400円、3600円、うん、めっちゃ安い。でキャディーさんがカート費450でキャディーさんが400くらいかかったんで、全部で8000円くらいで1人ラウンドできた。 18? うん、おー安い。しかも名門コースだからね。 LPGA の試合いっぱいられてて、もう8年くらいだった。そういう裏技もあるんですかね、タイっていうのは。あるメンバー扱いで多分回らせてくれたのかな。意外とあの現地の代理店さんにお願いするっていうのもそういい手ではないかなということですね。ていうか多分タイで格安ゴルフとか、なんかタイで安いっていうふうに検索したら出てくると思う、業者さん。うん、はい。あとはなんか楽しかったこととかあったんですか、ゴルフ以外で。タイのご飯はすごく美味しくて、うんうん、あんま好きじゃないじゃないですか、そういう辛いのがね、うん、でもタイ料理は好きなんで、うん、むちゃくちゃ辛いのだけはその次の日に支障をきたすから。うまかったな。で初めて、夜にトンローっていう日本人街、バンコクの中心に行って、うんうん、マッサージ受けたんですけど、めっちゃ痛かった。安く1000円くらいで120分だったんだけど、めっちゃ痛かった。もう2回じゃ半端ないみたいなやつ。そう、体式、体式で、それで肩甲骨がめちゃくちゃ広がるようになってよかったなって思う。よかったですか、最初で。よかった、よかったな。うわー、痛い痛い痛い、ずっと笑われてて、で気づいたら寝てて、起きたら終わってたっていう。あ、そう、寝れたの、寝れたんだ、うん、じゃあ、まあ、すごい楽しかった。そう、日本人の人がたくさん会社がこっちに進出してきてるっていうのもあって、シンガポールよりも安いからっていう理由で移ってきてる人たちもいて、うん、今じわっとなんか日本人が少し増えてきてるらしい。うーん、うん、ただし韓国の人も、ここも韓国の人が何人かいて、日本人と同じくらいの数じゃないかな、今は。いや、でも私もタイにゴルフ行ったじゃないですか、うん、あの時、日本人ばっかりですかね。あ、そうだ、言えてないけど、日本人ばっかりで、そこら中に日本語が飛び交ってるぐらい。あ、そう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 、日本の人多かったんで、結構あのアジアの方はタイにゴルフ行ってる方多いんじゃないかな、うん、海外でゴルフ行くんだったら多分ハワイ、ただタイとグアムで戦ってるんじゃないかな。でタイがちょっと上がってんじゃないのかなって気がするね、評判的には。あの近さで言うとね、グアムの方が近いですけどね、うん、ゴルフ場の多さとか、その歴史とか、ね、コースメンテナンスとか、うん、タイはやっぱすごいなって思いましたね。いや、はい、うん、はい、以上ですかね。はい、はい、で皆さん、タイの2本目いかがでしたか。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。コメント今回どんなの募集しますかね。あの、あれですよ、ね、海外のゴルフは、あの、ま、太平洋のやつもあるんで行くんですけど、ここに行ったらどうみたいなこととか、あとは日本のゴルフ場でもここに来てください、こういうのもありますって言って、なるべく来年は行こうと思ってるので、なんか来てほしいゴルフ場みたいなことを教えてくれると行きやすい、うんうん、あと知らないゴルフ場もいっぱいあるしね、うん、この間も何個か教えてもらったけど、そういうのどしどし待ってます。はい、以上です。ありがとうございます。バイバーイ。